します。出るかな。はい。言ってますね、今日はちゃんと。音が鳴ってる。出るかな。多分音が鳴ってるのこれだな。はいはい。多分大丈夫ですね。皆さんこんばんは。時間になりましたので、始めさせていただきます。ドロと申します。よろしくお願いいたします。おっと、また、いろんなとこで、すいません。音が鳴ってます。ライブをやるとき必ず音を消すんですよね。あれなんですよ。どうしても自分の声が録画して聞こえちゃうので、チェックをするんですけど、やっぱりどっかいろいろ音が出てました。はい。はい。今日は最初にですね、ちょっとお見せしたかったのが、これわかりますかね？トヨタの AE86 という車になります。全然投資と関係なくてすいません、最初に。これ何かというとですね、今日ちょっといいことがあって、今日今、僕本業の方が学習塾関係でね、やってて、今日夕方から夜にかけて中学生と、清水さんいつもありがとうございます。よろしくお願いします。ちょっと最初すいません、またいつも通り雑談からちょっと始めたいと思ってます。すいませんね。はい。ある、中学3年生の男の子、ちょうど、来週私立の受験がある子なんですけど、その子がチラチラっとなんか喋ってて、で、ある時、アニメ漫画で、豆腐屋さんのアニメ、漫画なんだっけなんちゅう題名だったかな、この86を、題材にした豆腐屋さんのアニメ、すぐど忘れしちゃった。なんとか G じゃなくて、出るかなこれ。アニメで。ちょっとごめんなさいね。アニメ。出てくる？頭文字 D か。そう、篠原と、そう、イニシャル D、そう。篠ノさんも出てきちゃう。そう。すごいですね。俺なんで、もう最近物忘れが、豆腐屋出てきた。これ。豆腐屋出てきましたね、これ。よう知ってますね、みんな。はい。今日はちゃんと見ます。お花さん、すいません、ありがとうございます。いいんですけど、もういきなり雑談から言ってますんでね、気楽に。群馬なんです、これが。この新藤原豆腐店が。全然関係ない話。お花さん、本当気軽に、すいません、だらだら、これやってるので、本当に他の YouTuber さんには申し訳ないぐらい、だらだらやってますのでね、よろしくお願いします。で、これ何を、僕、豆腐屋さんの話をしてるわけじゃなくて、何かというと、僕は19歳の時に、大学生に18かなった、初めての車が、この86の、僕はトレノっていう車だったんですけど、GTV だったかな ?GVT だったかなちょっと、忘れたんですけど、当時、40万円くらいで中古で買って、で、あれだったんですよ。長野の山の方だったので、僕、群馬も走りましたよ。揖水峠だったかなあっちの長野と群馬の間の峠とかも走ったりしてましたね。別に走り屋さん中ほどでもなかったですけど、楽しくって、で、雪とかでドリフトして楽しんでて、結末はぶっ壊して終わったわけなんですけども、はい。バックミュージック的を聞かせていただいてます。本当ですか薄い峠か。そうですね。懐かしいです。今はそんなに峠って感じでもないですよね。で、長野の方に、七曲っていう、善光寺って長野市からちょっと上に上がったところに、
戸隠っていうとこがあって、で、その戸隠まで行く間の七曲りっていうとこがあるんですね。で、僕そこでも結構、車でこう乗って走ってて。で、嬉しかったのは、その、生徒たちが、未だに、例えば僕が、俺大学1年生の時に86乗ってたよって言ったら、すげえって言われたんですよ。今、86ってもう300万円ぐらいしますよとかって中学生がそういう話するんですよね。よく知ってるなっていうのと、なんかこう世代を超えて、こう一つの車で話ができたっていうのが、ものすごく嬉しかったっていう、こう話をしたかったんですよ。はい。で、なんかあれですよね。トヨタってこの後2000何年かなんか86っていう車も出しましたよね。トヨタ86だったかな。僕あんまりそこら辺は実はもう知らなくって、はい。なんかすごいスポーツカーみたいなのを出して売れたのかちょっとわからないんですけども、そういうことがちょっと嬉しいことがあってっていうことを話をした。すいません。いや、最初みんなそんな来ないかなと思ったので、雑談にしようかなと思ってました。ネッツさんもどうもこんばんは。よろしくお願いします。はい。はい。ちょっとすいません。最初の雑談で。今日ですね、皆さんもね、心配なところっていうか、米国株はね、またいろいろ昨日の FOMC の関係もあったりとかで、個別銘柄も含めて、米国がどういう風になるのかな。あとまた決算が今週からいろいろ始まっております。そういうとこを尻目に、特に落ちているハイテク銘柄とか買い場がどうなのかっていうのをね、気になっている方もいると思います。ただ、最初に言えることが、先週末から、月曜日にかけてかなり下げましたよね。だけど今、まだ、ここからじゃあ同じように下げてくるかっていうとそうでもない気はしてきてます。その理由に、例えば、決算が良かったマイクロソフトがあったりとか、ね、してますよね。テスラも良かったっぽいですよね。まだちょっと、結果が出てないので、まだわからないです。今日のね、相場も見ていきながら、豊田さんもどうもこんばんは。よろしくお願いします。なんか最近徐々にレギュラー陣というか、レギュラーコメンテーターみたいな方が、ね。はい。昨日のバフェット太郎さんの YouTube では、売ると機械そう。いやー、実はですね、またこれごめんなさいね、清水さん、僕、バフェット太郎さんにコメントしたんですよ。この、バフェット太郎さんが出してる前の動画が、やっぱりなんかちょっとね、前言ったんですけど、あまりにも、サムネイルとちょっと危機感を煽りすぎだろうっていうことでコメントさせてもらって、怒っちゃったっていうか、コメントはそんなに冷静な形で書いたんですけども、で、のくせ売ると機械操作するぞとか、なんなんですかねって思いますけどね。はい。でも長期で見れば、まだ、本当に、じゃあ、米国株が、いろんなものでこけた。確かに、言ったように、ネットフリックスとか、巣ごもり商品で、会員数を減らしてしまって、そういう、あと決算が失敗しちゃってっていう、そこが畳みかけてしまって、20%、30% 近く落ちた株もあります。だけど、あれが全部じゃないわけで、はい。ということで、そこをちょっと話すとまた逸れてしまうんですけども、ということで、今日はですね、特集で、決算のことについてね、もう一回、皆さんで、勉強をしてもらおうかなということで、いくつか動画をね、用意させていただきました。で今日はそういう特集で、月曜日の29時、はい、そうですね。はい、愚痴ってましたね。バフェット太郎さん、ちょっとディスってましたね。はい。はい。日本っていうか私たちも含めて、日本人の投資家さんっていうか投資をする人って、この2、3年で急激に増えてるのは間違いない。ってことは、みんな私たちも含めて初心者なんですよ。で、そういう情報の中で YouTuber さんで発達して、少し投資を長く、例えばやってらっしゃる方とか、ダンさんもそうなんですけど、やっぱりそういう方とかの情報って、右行ったり左行ったりしがちじゃないですか。
だって、この間から始めた人にとっては、アヘッド太郎さんのこう分析とかって、なんだ、すごいなって思いますもん。でも、やっぱり少しずつ、これはちょっと言い過ぎなんじゃないのとか、ダンさんにもちょっとそれは言えると思うんですけどね。ちょっとここは続けていくためになんか動画出してるのとか、どうしてもこれは買わないといけないのとか、そういうね、フェーズも出てきたな、というふうに今、段階を応じてみんなが金融リテラシーが上がってきたように思うわけですね。七種のとゴンベイさんもどうも、こんばんは。よろしくお願いします。今日、しょっぱから豆腐屋の、車があって、なんかアニメがあるんですけど、これ全然関係ないですのでね。はい。ということで、ちょっとまだ、この話、ずっと言っちゃうといけないので、今日はね、相場の前にちょっと決算のことについてね、話を進めたいと思っています。それでですね、本当は今日ちょっと、この2030年のジャックあたりの未来予想っていうのを最初やろうかなと思ったんですけど、意外にトレノの話をやってしまったので、これはまた話をしたいと思います。ちょっとだけ、ここの内容は言わないんですけど、この、本要約チャンネルの2030年の、ジャックあたりの未来予想っていうのは、今、ちょうどこう、例えば株価が、悪くなったり、目の前でちょっとこう、なんかある時に、私たちがこの10年から15年、何が必要で、っていうことをね、少しこう、この本はね、2017年に出た本らしいんですけど、内容をね、この本要約チャンネルさんがちょっと言ってくださって、このままいくと、ちょっとあんまりいい世の中じゃなくなるよっていうようなお話ではあるんですけども、日本でもね、そういうのはひたひたと感じている部分はね、高齢化であったり、雇用の問題であったり、いろいろ出てきてるとは思うんですけど、それが世界的にいろんな問題が起きてくる。そういう中で、私たちはじゃあどういうふうにこれから生きていったらいいのっていう。僕も、皆さんもっと若いかもしれない。僕はもう50超えてるので、あと30年で、こう2030、2040、2050と見ていく中で、あと30年はね、こう、なんか現役でこう、生きていくために、こういうことを考えてきたらいいんじゃないかなってことで、長期でいろいろ物事をやっぱり見ていった方がいい。株とかもそうですね。はい。そういう意味を込めて、僕これを聞いたときに、自分に思い当てて、これからこういうのをちょっと考えていった方がいいなということで、割と好きなジャンルだったので、本をメルカリで2017年で中古で買えるので、メルカリでスッと買ったっていうようなことですね。はい。これはそういう感じで、今日はね、全然いいかなと思ってますけどね。はい。じゃあこれちょっと消してですね。今日は、これじゃない。いくつかまず動画をお見せしたいと、YouTube をお見せしたいと思うんですけど、どこから言ったらいいかな。まずその決算に関して、皆さんはどれぐらいその決算っていうのをなんとなく知っているかな。例えばですね、こから、これからいきますか。どうしよう。これからいきますか。じゃあ、今、こう、テクニカル、トレーディングビューで、ある、この、Apple、Amazon。で、今、じゃあ、これ、見本ですけどね、Apple をちょっと、こう、押すと、で、テクニカ、ごめんなさい。トレーディングビューの方では、こう、Apple の、こう、ものが右側に出てきて、で、ここにですね、出来高。出来高はわかりますよね。例えば時価総額とかもわかるかもしれません。で、問題は多分、よく言葉が出てくる TER という言葉と、それから EPS っていう言葉。一体これはまず何なのかっていうのが一つ。まず今日ね。で、もうちょっと言うと、じゃあこういうものってどれぐらいがいいものかっていう基準っていうのも必要かもしれないじゃん。なんかこういう数字があるな。
で、これって何が決算に対してこういうのが重要なのか。で、最後にですね、じゃあ、この PR とか EPS を見ることが大事かもしれないけど、もっと全体を通して決算を見るときに大切なことってどんなことなのみたいなことをちょっと話していきたいなって思ってます。で、すごいなんか難しい話をするみたいな感じでいけないので、僕はあと最後に自分なりの、決算の見方。僕はどっちかというとテクニカルがだいたい僕8割くらいやっぱりですね。出身っていうか考え方が。でも最近、なぜこんなに Amazon がブワーンと下がるんだろういう、その下がるきっかけになることとかも、やっぱこういう決算とかも当然関係してくると思うんで、そういう簡単な見方を僕もなり説明していきたいと思います。で、もし、これがですね、今日、ちょっと自分の中で、説明がうまくいかなかったなということであれば、土曜日ももう一回違う角度から、決算が来週末、この Amazon が2月4日って多分来週の木曜日か金曜日ぐらいですよね。確か。ここら辺まで決算ラッシュなので、来週の火曜日最長までで決算の見方みたいなところも話して、これから決算を見るときにはこういう風に見ればいいのかなっていう、参考にね、していただけたらと思います。結構ニュースとかで今、あと、例えばポストプライムとかで、結構有名じゃないけど、詳しい人は、決算のことで PR とか EPS とか、予想がとか実際はとか数字をバババーっと出してくる人もいると思うんですよ。もうすげえなって思うかもしれないですけど、じゃあ何がすごいのかっていうのも分かりやすくね、いけたらいいなって思います。僕もこれから勉強する部分も結構あるので、皆さんでね、ちょっと知ってる方はね、ああそうかって思っていただいていいし、知らない方はああなるほどねみたいな感じていただければと思っております。はい。じゃあ、早速ですけど、まず最初に、この決算の中でよく出てくる、この PR と EPS っていうものが、何なのか。で、僕いろいろ調べたんですよ。誰かわかりやすい人いるかなと。ロックさんとかどうかなとか、ウェブではどうかなと思って。まず、ブログだと、むずいです。はい。まずむずい。だから、YouTube で結構出してる方は、わかりやすいのもあったけど、自然にみんな株の専門の人が多いわけだから、こういう話をするのが。例えば、ロックさんであったり、あと、誰だっけ、もう毎日なんかテクニカルやってらっしゃる、ニュースをやってる方もそうですけど、どんどん話が難しくなってくるんですよ。だから途中まで分かったんだけど、何が重要なのかなとか、思ったりするので、で、結局のところ、これ誰かっていうと、ジム・クレーマーさんって知ってますよね。よく出てくるニュースの。で、これ今回 EPS とPR の割高か割高でないかっていうものの、内容7分ぐらいあるので、最初にこれがどういう感じのものなのかっていうのをちょっと知っていただきたいなと思います。これでですね、ちゃんと聞こえるかな？ちょっとこれ押します。当然割安な株買いたいですよね。で、そこで根本的な問いがあるわけですよ。大丈夫ですかね？株価が割安ってどういうことってことですよね。で、ジム・クルーマー書いてるのは、株価ってすなわち何なんだと。で、それは物の値段と違うのかと。で、ジム・クレーマー書いてるのは、例えばあなたがメイシーズに行って、この2つのセーターを見たとすると、1つはポロのカシミヤセーター。で、1つはその無名のブランドのポリエステルと綿の混紡セーター。この2つあった時に、例えばメイシーズでこれがね、両方とも100ドルで売られてたら、あなたは絶対に値段おかしいって思うだろうと。いやいや、このカシミヤの方は400ドルはするでしょうと。このポリエステルの方はもう49ドルで十分だろうと。で、こういう計算なら誰でもね、とっさに頭の中でできるよねと。今まで培ったものがあるから。って言ってるんですよね。しかしこの例えは本の中出てくるんですけども、400ドルのセーター高いですよね。で、こういうことなら自分たちはよく分かってるし、自分たちはお買い得品が何で、ぼったくり品が何か、そういうことはよく分かってるとジム・クレーマー言ってるんですよ。だからデパートの商品とかスーパーの商品とか、そういうのに関してはみんな洗練された買い手なんだと。
だけど残念ながら、まあ僕ね、このセーター400ドル高いって言いましたけども、400ドルより高い株っていっぱいあるじゃないですか。で、ジム・クレーマー、セーターよりも何十倍、何百倍も値の張る株式という商品の買い物をするナスダックとかニューヨーク証券取引所という名前のショッピングモールではみんなトンチンカンなことしてしまうんだと。で、なんで株が難しいかっていうと、株価っていうのは本物の値段じゃないからだって言ってるんですよね。で、それはその通りですよね。で、ジム・クレーマー、例に挙げてるのはこれですよ。洗濯機とか乾燥機とかのメーカーのメイタグ。これ会社名ですね。で、これの最大の競争相手のワールプール。これを今回は一貫してね、例として取り上げてるんですよね。メイタグは27ドルで、ワールプールは67ドルで今取引されてると。で、これ同じ値段なのかというとね、違いますよね。ワールプールの方が40ドル高いですよね、株価としては。だけど当然これでね、ワールプールの方が40ドル。価値が高いとはならないですよね。でも当たり前のことですけども、実際に1株に対して支払う値段はもうどうでもいいですよね。で、ジム・クレーマー言ってるのは、例えばワールプールが明日1対2の株式分割発表したら、1株当たりの株価は途端にね、33ドルとか34ドルになって。で、要するに1株当たりの株価っていうのは発行会社がもう自分たちの意思でいつでもいかようにでも変更できる便宜的な数字なだけだから。だからこの数字に意味はないんですよ。だから株価自体には本質的な意味はないと。じゃあ一般的に株価が安いかどうか、その会社間を比べるときにどうやってるかっていうと、大事なのは EPS であり PER であるってことなんですよ。で、この PER になったら2つ比べることができるってことなんですけども、まあ、この EPS と PER、それぞれ詳しく見てみると、EPS っていうのは Earnings per share ですよね。で、これ日本語で言うと1株当たりの純利益と。でもこれはね、すごく簡単ですよね。非常に単純な話ですよ。1株当たりの純利益ってことなんで、ね、純利益があったら、それを発行済み株式数で割ったやつが EPS ですよね。1株当たりに直すとどれぐらい稼いだかと。これはもうだから稼いだ額を分かりやすいように1株当たりに割っただけと。1株当たりっていう単位にしただけで、まあ利益ですよ。じゃあ PER っていうのは何かっていうと、これですよね。Price Earnings Ratio ですよね。で、まあ日本語で言うと株価収益率と。で、これは何かっていうと、PER っていうのは株価を1株当たりの利益で割ったもんなんですよね。株価を EPS で割ったもんなんですよ。で、株価をこの1株当たりの利益で割るっていうことはですよ。どういうことかというと、株価が1株当たりの純利益の何倍なのかってことですよね。まあこれそのまんまなんですけども、要は株価はそういう値がついてるってことは、1株当たりの利益の何倍まで喜んで投資家が払ってますよと。それが株価になってるってことなんですよね。で、その何倍っていうやつが PER なんですよ。要はオッズですよね。まあこいつ1株当たりこんぐらい稼げるから。で、これからも稼ぎ続けるだろうから、まあその稼ぎに対して何倍株価として払ってやるかと。で、その何倍のとこは PER ですよ。だ PER が高ければ高いほど割高だし、PER が安ければ安いほど割安、一般的に。で、さっきの例に戻ると、これですよね。メイタグがあって、ワールプールがあって、株価はそれぞれ27ドルと67ドル。で、この本の中で例に取り上げられてるのは、例えばこれでね、EPS が 2.18 ドルと6ドルだったとしようと。ね、で、これ1株当たり 2.18 ドル利益を上げてると。こっちは1株当たり6ドル利益を上げてると。で、PR っていうのは、これからこれを割ったやつだと。これからこれを割ったやつだと。で、それが PR で、割ってみるとどうなるかっていうと、これは 12.38、こっちは 11.16 になるわけですよ。だから株価はね、これ2つ比べることできないですよね。この27ドルと67ドル別に比べてもね、何の意味もないですよね。ただ便宜上の数字だから、それぞれの会社の。で EPS もそうなんですよね。1株当たりの純利益。この株式数によって全然違いますから。だからこれも便宜上の数字なんだけども、PER になると株式数とか株価とかが関係なくなるんで、だからここで他の会社とも比べることができるわけですよ。だから PER になった時点でこうメイタグとワールプールは比べることができると。で、繰り返しますけども、PER っていうのは利益に対して払える倍率だと。だからメイタグは利益に対して12倍払った値段が株価としてついてると。ワールプールは利益に対して11倍の値段しかついてないと。で、PER で比較するとメイタグの方が割高ですよね。利益の12倍ついてるから。ワールプールは11倍しかついてないから、ワールプールの方が割安と。
こうやって PER を比べることによって割高か割安か比べることができると。これちょっと割高割安っていうのはちょっと誤解を生むかもしれないですけども、あくまで数字上どっちが高いどっちが安いっていう、実際はメイタクはいい会社だから高い PER になってて、でそれは決して割高じゃないんですけども、ここでいう割高割安はそういう意味じゃなくて、単純に利益の12倍と利益の11倍を比べると12倍の方が高いでしょっていう、そういう意味の割高と割安なんですね。ということでね、ジム・クレマー言ってるのは、こうメイタクとワールプール、例えばね、株価27ドル67ドルで、いやーワールプールね67ドルでメイタク27ドルだから67ドルワールプールの方がね40ドル高いよねとは言わないと。当たり前ですよね。そうじゃなくて、こういう言い方をすると。メイタクは1株当たり利益の12倍で取引されてると。ワールプールは1株利益あたりの11倍で取引されてるから、メイタクっていうのはワールプールよりも1倍だけ高い株価収益率で取引されてるねと、こう言うんだと。はい。ということでしたね。今ので見ていただくと、ちょっと分かったことは PERっていうものっていうので、まず比較をすることができる。例えば、今まで皆さんもなんとなくは分かってたかもしれないですけど、例えば Apple だったら、今の値が159っていう、数字なんですよね。はい、株価が。じゃあ、Amazon はって言ったら、2777なんですよね。で、当たり前ですけど、Apple が159で、Amazon が2777だったら、明らかにこれ比較できないですよね。どっちかが、Amazon がじゃあ10倍すごい、売り上げをしてるのかとか、わかんないじゃないですか。しかも Apple は、去年5分割もしてたりするので、株価も分割してるし、ということで、1株あたりの、なんていうのかな、平均というか、そういうものを割り出すために、この数値が使われてるんだってことをまず、知っておいてほしいです。まずこれ、知っておいてほしいっていうことですね。はい。で、これがじゃあ、どれくらいが、この数字、例えば PR とか、そういったものが、優秀か優秀でないかっていう目安を、実はじっちゃまが、一番わかりやすくちょっと言っていたので、これもちょっと紹介したいなと思います。ちょっと待ってくださいね。今26分ですね。どうしようかな。これ、一回ちょっと挟んで、この後でもいいですかね。相場の方がスタートするので、ちょっと相場スタートしてから、この特集をまた続きをね、やりたいなと思っております。はい。で、じっちゃまがね、ちょっと言っていたのは、一番わかりやすいのが、皆さんもご存知の、S&P500 の500社の平均の数値がどれくらいかって言ってるんですね。はい。もう鳴ってる？そんなわけないですよね。ビビった。鐘の音がしてるからと思った。はいはい。鐘の音はね、はい。鳴るかな？鳴ると思いますけどね。鐘の音を鳴らすときに BGM 鳴らした方がいいのかな？ BGM がちょっとあれなんですよ。で、昨日の状態。今日の、そうだ、ダウの CFD は今 0.56 で上がっております。で、昨日のナスダックは最後、もうなんか FOMC が何か、ダンさんもちょっと解説してたのかな？なんかちょっと最後不安になるようなことがあったのか、透明感があったのか。で、最後、FOMC の結果後に、ウォンと下げて戻したみたいな感じでしたよね。はい。今日は一応こんな感じで、今、ダウは CFD 上がってるので、いいかなと思うんですけど、いや、ちょっとこれ日経が本当にすごいっすよね、これ。はい。そうですね。まだですね。はい。1分時差があるので、だいたい30秒前ぐらいにやりたいと思いますけどね。これ日経みんなもうなんか、もうマザーズとか、ねえ、
すごいですね、これ。なんか TikTok の方で質問があったので、マザーズまだ下げますかって言われてて、ちょうど見てた時にマザーズ見たんですよ。ただ、レジサポラインがまだ1個なくて、これもう一段下がるなって思っていったら、ちょうどそのサポートラインのとこまで下がってきちゃってビビりました、これ、本当に。はい。ということで、喋ってたらあれなので、はい。これ、俺のじゃない。いつも間違えちゃうな。この間なんか聞こえなかったみたいですね、これ。はい。それでは、参りたいと思います。今日もよろしくお願いします。聞こえますちゃんと。はい。皆さんのベルが鳴りましたということで、始まりました。それでは早速参りたいと思います。今日は聞こえました。ありがとうございます。はい、来ました。S&P が 1.0 スタートです。ダウは 0.82 プラスです。CFD もポーンと上がりました。上がってきています。ナスダック来い。ちょっとBGM を流してました。ナスダック。ソックス指数が最近早いですね。どうでしょうか。国債は変わらずですね。長期国債は今、ちょっと今日、ちょっと上がってんのか、これ。最初に上がったんですね、これ。はい。ナスダック今まだ揉めてます。まだ揉めてます。みんな聞こえましたって言って。よかったです。最近ちょっといろいろミキサーの操作も上手になってきました。あれ？面白いですね。ソックス指数はマイナスなのに、ナスダックはプラスですよ。これ銘柄でいろいろありますね、これ。乖離してます。半導体が下げてて、ナスダックが上がってます。はい。ここからですね、ちょっと相場の、個別株をね、見ていきたいと思います。バーっと言ってきますよ。早口言葉で言ってきますね。アップルが、これちょっと見えますかね？ちょっとこれ広げますね。してからの、いきます。アップルがプラス 2.25、アマゾンがプラス 1.1、Google がプラス 1.77、Facebook 0.34プラスですね。アリババまた下げましたね。マイナス 1%。Twitter が 1.55。Netflix ちょっと 5% いきました。いや、売られすぎですよ、これ。今日 5% 上げてますね。売られすぎた。マイクロソフト。昨日決算良かったのに。でも今日 2.2% 上げてます。NVIDIA。良かったですね。5% ですね、上げてます。スクエア、これ本当にやばいですね。マイナス 3.1。今ちょうどこれスクエア、ブロックっていう名前なんですね。ちょっとここに、書きましたけど、僕、上昇トレンドかけてないで下落トレンドでチャート表示がないです。3.18。コインベース 1.88 プラス。ペイパル 0.50 上がってません。まだ。マイクロストラテジー 0.77、デルタ航空 1.03、スターバックス 1.35。ここら辺、なんかまだゴネゴネしてますね。マクドナルドが 0.50。まだ明日決算じゃないの？そうですね、多分。ディズニーが 1.16、ナイキが 1.72。プラスですね。プラス、全部プラスいってきます。エクソンモービルが 1.95、アリバートン 1.95、フォード 1.68、GM 0.97、テスラ、あれ？決算終わったはずですよね。お風呂入ってきてください、全然。はい。お風呂がまだだったらサクッと。決
テスラ、あれなんでちょっと後で見ます。はい。コカ・コーラ 0.95、ペプシ 1.0、P&G 0.96、ウォルマート 0.81、ギャップ 3.30。これ多分かなり落としてから戻してるだけですね。赤米が 1.19、IBM、あれ ?IBM ちょっと落としてます。決算良かった気がするんだけど。オラクル 1.60、あれインテル 5.-5、インテル決算ありませんでしたっけ？ちょっとまた確認します。アメリカンエクスプレス 0.52、ゴールドマンサックス 0.91、モルガンスタレー 1.04、アフラック 1.56、ビザ 0.90、ジョンソン&ジョンソン 1.06、ファイザー 0.55、ファイザーも難しいな、GE 0.81、ボーイング 0.80、ここら辺変わってないですね。ほとんど。バーっとちょっと行ってきましたけど、3M0.42、キャタピラー 0.34、バークシャハザウェイ 0.84、バンクオブアメリカ 0.72、シティグループ 0.85、コストコちょっと戻しました。1.30、eBay 0.47変わらず。お、ヒューレットパッカーいいですね。決算だったかな？ 2.84、アドビ 0.99、e モバイル。あ、このあたり決算あった気がする。0.75。ここがなんだっけ、オーメットアストロスペースか。0.89。AT&T が、下げてます。2.52 ですね。ベライゾン 0.76。グルーポンめちゃくちゃ上げてますね。決算だった気がするけど。はい。からシェブロン 1.61、JP モルガン 0.68、メルク 0.39、シスコ 1.30、ホームデポ、ここもなんかあった、あれ最近あった気がする。まだかな。1.17、セイレンテクノロジーズ 1.0、あと、なんだこれ。宇宙開発のやつだな。違った、間違った。ユナイティッドヘルスだ。0.17。リポン 1.56 ということで、ブワーっと今70銘柄ぐらい、GMO クリック証券の個別銘柄バーっといってきましたけど、やっぱり決算があるものは、多少上下しているものがあるけど、ハイテクはでも、上げてますよね。半導体が何が、台湾セミコンダクターとかもうちょっと見てないですけど。でも、あんまり良くないですね。ちょっともう一回見てみますか。だいぶこれ乖離してますもんね。乖離っていうか、半導体がこんだけマイナスで、ナスダックがまだちょっとプラスにいるという状態ですね。でもまだナスダック 13,600 なので、まだ、もう一息。で、S&P は多分ですけど、4400がボーダーラインだと思うので、今4392。ちょっと僕もこれ、テクニカルで見て思ったのは、S&P が月末に4400っていうラインを割らなければ、良かったと思いますけど、ここが平均線のちょっと、境目になったりするので、ちょっと4400は知っといてほしいなと思います。日経で言うと、本当は僕日経は27000がボーダーだと思ったんですよ。一気に行きましたからね、これ。26100まで。めちゃくちゃ悲観ですよ、これは。はい。という状態ですね。はい。よろしいですかね。ブワーっと言ってきましたけど。またね、今日の様子、あと最後に見ていきたいと思っております。こちらの方ね。まずはいいかなと。ちょっと半導体のこのマイナスとナスダックの気になりますけどね、ここが。はい。そう、今日コモディティやってなかったので、コモディティちょっとだけ紹介だけしますね。世界のやつもちょっとあれですけど、ハードコモディティがやっぱっていうか落ちてきましたね。
これ、ドルインデックスどうなってましたっけ？あ、ドルインデックスがこんなになってますね。知ってました？キューンと上がってますね。これ97まで上がっちゃいましたね。これ、完全に逆相関するので、ドルインデックスが97ってこれもう過去最高じゃないです。多分。これですね、きっと。原因というか、逆相関してるので。みんな下げまくってますよ。コモディティ、わかんない。農業商品は知らないですけど。ゴールドが下げてます。シルバー、いやー、はい。シルバー、無茶ぶりショートして、やっと利益出てます。はい。プラチナ、パラジウムと銅も下げている。特にシルバーがちょっと顕著ですね。エネルギーは上がっています。農業商品見てみましょう。農業商品もキープしてますね。ただ、小麦が、砂糖とコーヒーを落としてます。ここ、もしかしたら、大豆とコーンは需給の中核や何かの問題もあるかもしれませんね。うん。詳しいとこは知らないですけど。普通だと、下げるはずです。ドルインデックス。ただ、ここはコーンと大豆は別の要素があるかもしれません。はい。という状態でした。あと、ビット、仮想通貨も見ますかね。仮想通貨まだなんかうねうねしてます。ビットコイン、イーサリアムともに、ビットコインも4万ドルにまだ、明日かな ?4 万ドルぐらいかな、ごめんなさい。割り算ができないです。だいたいそれぐらいかな。イーサリアムはできれば3000ドルですね。長期で見ると3000ドルがいいラインだと思ってます。はい。いいですかね。バーっといっちゃいましたけど。では、先ほどの特集の、後半のことね、お話ししていきたいなと思っております。さっき PER と、EPS の話をしたんですけども、じゃあそれが、どういうものがいいかっていう基準を、じっちゃまが、ちょっとお話をして、あと利上げのことについてもちらっとね、話をしております。簡単にこれ切り抜きなので、5分程度のものですけどね。ちょっと、BGM を切って聞いてください。本当の意味を理解できてないように思います。はい。PER は株価収益率と呼ばれるものですよね。そして、計算式は株価割ることの1株当たり利益、それのことを EPS と言うんですけれども、その計算結果が PER です。何倍、例えば15倍、20倍、30倍とかね、そういうふうな倍率で、マルティプルで表現されます。で、みんなが知っておくべきことは、1、SP500 の上場銘柄ね、つまり大型株 500種類のその PER、平均 PER は21倍だということで。ストップですね。ここですね。まずじゃあ基準を、この PER は、今日言ったSP500 の銘柄、今日いろいろ70銘柄ぐらい言いましたよね。平均が 21% っていうのを、20% でもいいと思います。これまず頭に入れておいてほしいです。じゃあ続きますね。ですよね。だから21倍が平均値なんだということをまず頭に入れてください。そしてその平均値は近年だんだんクリープアップしてます。だから、過去10年の平均を取ると多分16倍か17倍ぐらいだったと思うんだけれども、それが近年ずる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 と高くなってきている。でそれは正当化できるその一つ目の理由は、市中金利が過去10年の平均よりも今はぐーっと下がっているということがあります。トップです。これ今言ってるの10年国債のことですけども、この収録が、じっちゃまの切り抜きが、去年の8月の話になりますので、ぐっと下がってるっていうか、今、その逆、利上げをしようとしていますので、この夏の話だっていうことで、反対のことを
状況言ってますので、間違いないようにしてください。じゃあ続きいきます。そして株式のバリュエーションと市中金利の関係というのはシーソーの関係にあります。だからその市中金利が下がってきている局面では株式のバリュエーションは割高に買われてもいいんですね。理論値の話をすれば。だから PER がだんだん上がってきているという事情があります。もう一つの事情はその EPS 成長率。株式の投資家は成長というものに関して貪欲です。だから EPS 成長率が高い投資対象に対しては喜んで高いバリュエーションを払います。近年の米国株の EPS 成長率は素晴らしいです。例えば今終わったばっかりの決算発表シーズン、つまり2021年第2四半期の決算発表シーズンの成長率は前年同期比 86% でした。だからもうめちゃくちゃ成長してるのね。もちろん去年の第2四半期は新型コロナで在宅勤務でみんな家でぐーっとなってたんで成長は悪かったですよ。だからその低いベースから計算してるんで、それでものすごく今成長が高いように見えてるわけですよね。しかし2016年かなにトランプ大統領になって以降、そのあたりからアメリカの EPS 全体の成長率が今までこんな感じで成長してたのがこんな感じの成長になってるんですよ。だからアメリカの企業全体が今好調だということですよね。そのような理由から平均 PER が拡大してます。で、IPO されたばかりの小さい小型株、小さい企業とか、ハイテクで急成長している会社とか、その場合、PER が90倍、100倍、200倍、300倍というのはざらにあります。だから、その小企業の場合、IPO されたばっかりの企業の場合、PER を投資の尺度として利用するというのはもうほとんど使い物にならないと思う。使い物にならない。で、代わりのやり方として、事前の策として、プライストゥセールスレシオというものを援用する場合もあります。それもものすごく割高なバリュエーションになってて、使い物にならないケースが多いですよね。だから実際には PER は万能かといえば杓子定規に全てに PER を当てはめることはできません。はい、という内容でしたね。今のちょっと簡単に僕の説明をするとですね、なんていうのかな、まず今の IPO とか新規上場については、この利上げが始まる時っていうのは逆に言うとすごい危険っていうか、PR とかいろんなものも参考にならない。これからそのハイテク銘柄っていうのは今利上げとの関係とか分かったと思うんですけど、株式とね相関関係というかシーソーの関係にあるということも言われたと思います。だから知らない人とかはなんとなくだけど、利上げってやるとみんながなんで利上げっていうかっていうのは、その株価が下がりやすい。しかもその10年国債とかが上がったりすると、ハイテク企業とかは特に長期金利でお金を例えば借りていたりとかするときには、でもお金の効率回りがね悪くなるっていうこともあって、特にねハイテク企業がこの利上げに関しては影響を受けやすい。で IPO 銘柄も同じで、PER の、20っていう数字、これねちょっと今せっかくなのでちょっと紹介をしていきたいなと思います。
この、まあ、今日言った20っていうのが、どれぐらいの企業がね、これをクリアしているか、もっと高いのかっていうのをちょっと見ていきたいと思いますね。徐々にいきますね。まず、このアップルが決算が下になります。で、まず PR を言うと、28.50 です。これ、このトレーディングビューに、この、どうやって説明するんですか？右のところに、直近 PR っていうのが載ってるので、今これをちょっとずつ、まず喋ってます。今日 PR について喋りますね。次いきますね。Amazon の PR。54.74 です。まあ、高いとは思います。はい。これがだけど、あれですよ。この Apple が28で、こっちが54だから、じゃあ Amazon が2倍すごいのかって、そういう意味でもないですのでね。まあ、20以上あれば、まあ、大型株として成長してるのかなっていうイメージだけです。本当に。この数字は。倍っていうイメージではないです。次いきますね。Google の、PR は 24.41 です。はい。大型株から言ってますんでね。次が、メタ、Facebook ですね。Facebook が、直近が PR が 21.43 です。本当にうまい具合に、20超えてますよね、みんな。はい。まあ、徐々に多分変わってくると思いますね。アリババ、2月3日ですね、決算が。アリババの、PR は 17.30。20切ってきました。はい。直近は。という、はい。まあちょっとこう、多分、チャートも見ていくとわかると思いますよね。それからツイッターどうでしょうか。PR。出てません。EPS がね、マイナス 0.22 だからかな。EPS がもうマイナスになってるので、もしかしたら、計算ができないのかもしれません。出てません。はい。こういうのがあるわけですね。はい。その次、この間あったネットフリックスですね。こちらの PR が、高いですね。でも、32.62。この間は悪かったですけど、これ1年で去年はすごい急成長した巣ごもり商品っていうか、巣ごもり株でしたのでね、まだ PR は高いですね。32ですね。だからやっぱりこの32でだからいいかっていうと、まあチャート見ていただくと、今回の決算で失敗したりとか、あったので、まあこれはまた今日お話できるかわからないですけども、今日はPR の話をして、チャートと PR をちょっと比較をしております。こんな、昨日ですかね、決算があったマイクロソフトです。PR が 30.69 です。はい。アップルと似てますよね。はい。今日も、もう、ほんとね、ちょっと、これ個人的な話で申し訳ないんですけど、マイクロソフトね、ほんとここで買いたかったわ。絶対これ持っとくべき株だなって思いました。はい。こう、一回切ったのに、まあ、この難しかったですね。ここのヒゲで買うっていうのは、やっぱり。決算いいのかなと思ったら、やっぱパーフェクトでしたね。はい。予想と結果と、でも次の予想がちょっと落としてるので、でもまあ、そこまで落としてないから。これまた、次回話すかもしれませんね。この、収益と予想と、損益計算の見方っていうのは、ちょっとまたお話ししたいと思います。今日は、ちょっと、PR と EPS についての見方、話してます。次ですね。コインベース。これも IPO 銘柄なので、多分、かなり高い値じゃないかな。今落としてますけど。あれ
そうでもないですね。15.79 ですね、直近が。PER が。そうでもないです。決算2月11日、もうちょっと後です。もう今、ビットコインと同じように、ちょっと低迷して、今ちょっと戻ってきたのかな。はい。っていう状態ですね。そう。チャートは、リスクリワードかけてません。ペイパル。リスクリワードかけ、もうこれは下落がすごいのでかけませんでした。でも、成長率は見ていただくと 38.11 なので、そう、この去年までは本当に急成長しちゃってたフィンテックっていうのがよくわかると思います。で、この最近ですね、本当にこのペイパルみんなうわーんと落としてしまったのが、はい、っていう状態。だから本当 PR だけで見れないとこうチャート見るとね、わかると思いますよね。38.11 なのでこんな落としてますからね、今。はい。しかし、でも決算が2月1日なので、多分ですけど、これ変わってくると思います。PR が。来週ですのでね。今、この決算の前の値になってますので、直近12ヶ月で必ずこれ下がってくると思いますけどね。はい。次行きますね。ビザ。決算が今日ですね、これ。あれ？今日ですね。ということは、明けて明日、ちょっと動きがあるんじゃないかっていうことですね。PR が 36.80 と、高いですね、ビザも。ビザも高いです。急成長してる株ではないので、でも、実はビザは、良かったのは、この1年間では、予想と結果がすべて、予想よりすべて結果の方が上回ってますね、この4期。実は右肩上がりなんですね、この、企業は。だから多分 PR も、はい、です。はい。ジョンソン&ジョンソン、21.45。なるほどって感じですね。はい。決算終わりました。安定してると思います。一回ひげつけて上がってっちゃいましたね。はい。まあこれ長期増配なので、本当に今年こういった銘柄は注目すべきだと思います。はい。スターバックス、PR が 27.40。今下がってて、決算が来週なので、どう来るか予想はちょっと下げてるので、それに期待に、まあ予想と当たるかどうかですね。今下げてるので、もしかすると予想通りか予想を上回れば上がってくる可能性も出てくるかもしれません。はい、マクドナルド、今日ですね。アップルとビザとマクドナルドが今日ってことですね。きっと決算が。だから明日ですね、動きが。はい。多分、こういうの決算っていつも、相場終わってから開けてやりますよね。6時とか、なんていうの、向こうの時間で6時とか7時とか、朝の。こっちの時間か。はい。なので、マクドナルド、待ってください。出てるわ、マクドナルド。決算が。出てました。ごめんなさい。もう出てました。予想が 2.34 で、実際が 2.23 でマイナス、予想より結果のが悪かったです。これ初めてですね。明日、今出てるってどういうこと？ちょっともしかしたらこれ、もしかすると落としている。今落としてるのかな、マクドナルド。もう反映されてるのかな？すいません、ここがちょっと分かってないです。マクドナルド、ちょっと落としてましたね、マクドナルド。でも、落とし方が、そうでもないですね、これ。はい。テスラがもう 5% 近く落としてますね。これもう決算が出たってことですね、多分。はい。マクドナルドでも落としてても、そんなに落としてないですね。0.29 なら全然いいんじゃないですか。はい。
ここちょっと本当様子見て、決算の時にはやっぱりボラティリティがすごい高いから、僕は決算終わってから様子見て買うのはありかなって思ってます。これまあ見方ですよね。みんな決算でなんかやるかもしれないですけど、本当は僕は決算終わってからやっぱり買ったり落ち着いてからのがいいかなと思ってる方ですね。はい。じゃあフォードですね。フォードは来週ですね。ごめんなさい。マクドナルドの PR 言わなかったですね。マクドナルドの PR は 25.88 なので、やっぱまあまあいいです。まあまあいいです。はい。すいません。フォードですね。来週ですね。フォードが PR が 27.57 でいいですね。やっぱ大型株みんな20代後半ですね。はい。いいと思います。一応そのフォードは今回の予想が前回より高いですね。だから今下げてきてますけど、決算の結果次第ではブイッと上げてくる可能性は持ってると思います。ゼネラルモーターズ PER が6.94。珍しいですね。大きい株の中で、大型株の中で PR がこんだけ低いのは。多分ですけど、去年1年間、あんまり収益が出てなかった。1回、5月の決算は良かったのかな。予想がね、すごい低いんですよね。前回予想がすごい低かったですね。はい。だけどちょっと収益が 0.98。そうですね。予想が 0.98。これ予想、そうですね。今回予想が 1.16 なので、PR がちょっと低いのは、この予想がかなり低いっていうのもあるのかもしれません。はい。2月、これ1日ですね。はい。火曜日ですね。フォード、ゼネラルモーターズ。あと少しですね。ボーイング、今日、あれちょっと待ってください。ボーイング出た？出てます。めちゃくちゃ悪いです、これ。あれ？ボーイングも決算出たっぽいっす。ですね。予想がマイナス 0.36。まあまあ、しょうがないですけど、結果がマイナス 7.69 で、予想より大幅に低い結果でした。で、株価どうなってんの？ボーイング昨日かな落としたの？じゃあこれ。ちょっとごめんなさいね。ちょっと見ますね。この4時間足は昨日落としたのかな？めちゃくちゃ。そうかな？今日、昨日、一昨日でめちゃくちゃ、そうですね。昨日めちゃくちゃ落として、今日ちょいと戻したって感じですね。なるほどね。今日は 2.16 上がってるので何かと思ったんですけど、決算済みでしたね。はい。ちょっと直しますね。しかも、1日違ってました。これ見たの1月27日だった気がするんだけどな。まあこうやって決算済みのやつもこうやって入れてます。はい。ということみたいですね。済みにしてます。まあ、航空会社ほんとまだ僕はちょっとあんまり好きじゃないので、レンジみたいになってるから、ちょっとあんまり、進めてないです。ダンさんと比較してね。ダンさん航空株好きなんですかね？ジェッツとか言ってますよね、いつも。3M ですけども、PR が、17.18。まあ、ちょっと低いですけど、そうですね。ちょっと収益がこの1年落としていたのもあるのかなって感じです。長期増配ですけど、チャートももう下に、今年はずーっと夏場からずーっと下がってますもんね。はい。これが、今回でも、
ああ、そっか。今回予想がすごい低かったんですね。結果はね、そうでもないんですけど、悪くはなかったけど、でもちょっと上げたのか、これ。3M は。もともともう下落トレンドみたいな感じだったんですね、これは。はい。ちょっと僕ここターゲット書いてないんですけど、って感じですね。はい。あと10銘柄ぐらいで、今日は終わろうかなと思います。来た。テスラですね。まず、テスラが、PR。ここがですね、これ、急成長してるので、これ参考にならないって例だと思います。テスラが、PR が297で超割高です。はい。これですね。前、僕も聞いたことあったんですけど。あれですよ。確か、テスラって PR が一時期、1000とか、なんか、めちゃくちゃ高かったっすよ。1000いくつとか見たことあるんですけど。今でも297。で、こういう、これ別に IPO 銘柄じゃないんですけど、割高なんだけど、人気があって買うっていうのは、この PR っていうのが、全部が万能じゃないよって言ってる理由だと思います。はい。普通なら297で割高すぎちゃって買わないじゃないかって言っても買う人いっぱいいますよね。はい。今の、大型株で安定っていうか、している、テスラ急上昇してたりしてるので、2020年に。なので、PR めちゃくちゃ高いですけど、他の銘柄とかも見ていただいたら分かるんです。20代後半が PR 多かったと思いますね。はい。ちなみに、すごいですね。S さん。テスラなんで下がっちゃうのって感じ。なんか、見てないですけど、夜中ドライブしてきて自宅に帰ったのは今日ここで皆さんどうもどうも、ハローって来ましたね。もうちょっと今すいません。ずっとなんか、あれです。すいませんでした。画面ずっと見て熱中してましたね。はい。お疲れさんです。はい。ラジオの DJ でした。みたいな。はい。今ちょっと入れ替わりになりましたけどね。12時来ました。で、テスラは、まだ詳しく見てないですけど、予想よりもかなり良かったですけど、何が下げる理由だったんだろう。やっぱり利上げの関係が絡んでるのかな。売られちゃってますね。今 5% 下げてましたよね。テスラは。今ちょうど僕ターゲットにして890ですね、今。ちょうどここ。ついに買える時が来たみたいなとこですね。はい。ちょっと、何が、原因か、なんか、例えば、なんか、喋ったりしたんですかね。このことに関して。なんていう言い方するんですよ。決算の時になんか喋ること、注釈というか、ありますよね。企業の時でそういうのを出す人いますよね。はい。はい。コカ・コーラ。つうか、東雲さん、何気に夜中のドライブしてきてっていいですよね。僕も、したいですよ。俺週末、そう、最近、そうか、ライブやってるから、多分夜中行かなくなっちゃった。はい。はい。コカ・コーラですけども、PR が、29.43。やっぱいいですね。はい。こういうのは比較できますね。まだ決算前ですが、ちょっとコカ・コーラは気をつけてほしいのは、今度の決算の、予想がすげえ低いです。予想が 0.41。前回予想が 0.58 で、結果が 0.65 で、コカ・コーラはこの4期全部予想から上回っているんだけど、次回の2月10日の予想をすごく低く出してます。
やっぱりこれ冬場だから収益落ちるんですかね。ちょっと勝手にイメージでコカ・コーラを夏場の商品だって思っちゃってる俺がいますけど、低いです。なので今高い位置にいるかもしれないなっていうのをちょっと感じます。ただ、長期増配銘柄ですので、上昇トレンドにいるので、めちゃくちゃ暴落するかとは思わないですけど、いい買い場が来るっていう、買いたい人がね、いい、この決算ぐらいを様子見ると、いい買い場が来る可能性があると見ます。まあ今、俺も予想予算じゃないので、ね、なんとも言えないですけど、はい、そう感じます。はい。コカ・コーラ EU2% 上げ Now。どういう、すごいですね。コカ・コーラ EU まで見るんですね。ちなみに今日のコカ・コーラどうだったっけ？あんまりなんか印象なかったな。パーッと上がった時に。でも 1.86 上がってますよ。なので、まあ、似てますよね。今日みんな、今ちょうど上がってるんじゃないですか、ダウも。やっぱ上がってましたね。ダウは、あれと思って。みんないい感じになってますね。はい。SP が4422まで来ました。よかった。まあ、まだわかんないですけど。はい。やっぱナスダックが一番鈍いですね。今はね、まだね。はい。ちょっと指数みんな、他の個別銘柄上がってきてたので、まあまあ良かったですね。はい。まだでも本当に今週、来週頭、そうですね。月末までちょっと何とも言えないですけど、まあ、総悲観になることはないんじゃないかなとは思っています。はい。その次ですけども、T モバイル、ですね。出したのは2月3日ですね。T モバイルはもう下がりまくってるので、決算がこうですけど、2月3日ですけど、予想がめちゃくちゃ悪いです。はい。なのでちょっとこれは危険です。どうかなーって感じですね。はい。でも、どこだっけ？ベライゾンはまだ良かった気がしましたね。はい。AT&T がなんかちょっとどうかなっていう感じですけど、まあ AT&T 昔からすごい悪かったので、この1年ぐらい。ハウメットエアロスペースの、ごめんなさい、T モバイルの、EPS、ごめんなさい、PR は、39.50 でしたね。本当わからないですね。39.5 もあるんですね。急成長したのかな？ T モバイルは。ちょっとまあ2021年の Q1、Q2 はまあまあいいですもんね。去年はちょっと良かったかもしれないですね。去年の夏から悪くなりましたね。T モバイルは。去年の夏から悪くなった。そうですね。本当ですね。これ。収益とともに、去年の夏、このピークは7月の20日でしたね。からぎゅーっと去年の夏から下げてますね。この収益とかなり株価が連動してますね、これ。はい。はい。ハウメットエアロスペースが、PR が、ごめんなさい。高っ。49.82。これって、宇宙、航空宇宙、そうか。新しいですかね。この銘柄っていうかは、割と、新しいっていうか、ね、宇宙の関係というか、航空系ですね。でもいいですね。急成長してるかもしれません。この銘柄。ちょっとテクニカル上はね、そうですね。去年がぐいーっと上がって、ちょっと落としてまた上がってきてるって感じの銘柄になってますね。はい。収益は右肩上がりになってます。この1年間は。決算も2月2日になって、予想もかなり高いです。過去最高を出す予定かな？なので今下がってきてるのもしかすると、決算がいいと、はい、上昇トレンドに戻るかもしれない。ちょっと下げてこないかもしれませんね。はい。
では、あとちょっとですね。遅っ。来た。あ、来た。ついに、ネットが、やばいか。半導体、そうですね。厳しいですね。なんでしょうね。さっきもちょっと気になってたんですけど、半導体が 0.58 で下げてて、まあ今ちょっと戻しましたけど、ナスダックがこんだけ上げてて完全に乖離してるんですよ。本当に。ちょっとこれかなり不思議な感じです。はい。何かありそうですね。こんだけ違うと。はい。ごめんなさいね。はい。長期で、そうですね。はい。長期増配、コカ・コーラ持っててください。はい。いいと思います。僕も早く、こういう銘柄をチャンスで、今年はね、今年は高配当の銘柄を安く買って長く持って楽しんでいたいと思ってます。ポートフォリオにこういうのをちゃんと大型株の安定したものを入れていきたいなと思いますね。とんがったものと分散したいなと思います。また中国、香港とかもまだちょっとわかんないですけど見て買いたいし、世界の ETF も買いたい。分散していきたいなと思います。楽しみたいですね。AT&T は決算が終わってますね。はい。予想と結果がほぼ一緒。PR は、9.59。まあ、下げてきちゃったので、そんだけですね。はい。ということで、決算済みです。決算済みで下げちゃってますね。難しいね、これ。まあ、後でいいや。で、ベライゾンも、PR が 9.95 下げてます。まあでも、収益はあんま変わらないですね。高配当ですけど、あんま変わらないです。はい。それぐらいしかちょっと今、分析できてない。決算済み。ほとんど予想と結果一緒でした。純利益、そっか、利益率が、2017年がすごかったのか。そういうことですね。利益率は別に悪くはないんですけどね。はい。はい。ということですね。あとちょっとです。グルーポン。PR が 6.99 です。なんでこれリスクリワードも書いてないですね。ちょっと借りにくかったですね、これは。はい。まだちょっと決算先です。はい。今回すいません。エネルギーエクソンモービルとかもう終わっちゃったかなちょっと出さなかったです。シェブロンの方出しました。シェブロンが決算が、明日ですね。になります。なので、明けて月曜日か何かに影響するのかな。ちょっとね、シェブロンもう今、テクニカル上測定不能になってます。上がりすぎちゃう。上がって下がってたりしてるので、ここが、わけがわからない状態ですね。PR が、シェブロンは 25.72 で、まあまあいいですね。はい。この1年、まあいいっていうか、コロナから明けて復活したって感じの、予想と結果になってますね。はい。まだ高いなぁ。今期の予想も、1月29日の予想高いですね。まあ、ほんと、ちょっと下げてきてほしいですね、もうこれ。エネルギー株、高すぎて買えないですね、今、本当に。はい。高値掴みしそうで怖いんですよ、これ。はい。はい。AT&T ボラが高いと警告が。そうなんですね。そうっすね。高いっすね、ここ。
もうじりじり下げてきたので、もう、ああ、そうかなと思ったら突然こうなってるので、読みにくいですね。はい。一応テクニカルはここ上がったり下がったりするときにテクニカルかけたので、僕の場合ここ一応ターゲットを書いてはいるんですけど、買いたいかっていうと、もっと金融、どっちかっていうと僕で、これ書いてないですけど、前回話したかな？もう決算終わっちゃったんですけど、銀行株の、どっか、忘れちゃった。4つのうちのどっか、買いたいと思いました。どこだっけ？モルガンスタレじゃないな。ゴールドマンサックスかな。ライを落としたやつがあったんですよ。もうこれ、それをまだ、あれですね。アラート鳴らしたと思うんですけど、AT&T ちょっと消す。あ、ゴールドマンサックス、これくちゃくちゃになってますね。すいません。こっちじゃなかったです。を買おうと思ったんだ、多分。はい。ちょっとあんまりにも下げてって、これはいい、金融株でここまで下げどうかなと思ったので、はい。モルガンスタンレーはどうだ？これは終わって、ちょっと上がってきちゃいましたね。はい。そう。一つ候補でしたね。はい。あとちょっとして終わります。最後ですね、これ。そう、これ、JP モルガンやっぱ書いてます、ここに。はい。今回初めて書きました。まず JP モルガンのPR が 9.55。ちょっと低いですけどね。はい。JP モルガン売られすぎチャンスかもって書いちゃいました。初めて。こんな書かないですけどね。はい。ただ、今もう、だいぶいっちゃったですね。僕は 143.11 いいなと思ったのに、今多分もう、それどころじゃないじゃないですか。148まで上がっちゃいましたね。でもまだ、ダブルボトムすればチャンスだと思ってるので、なんとか買いたいなと思ってます。JP モルガン。はい。配当もあるしね。銀行株買うチャンスかななんて思って、決算終わりましたしね。って思ってます。まあこれは、ちょっと個人で好みがあると思いますけどね。ずっとね、上昇トレンドだったんですよ。うまい具合に。ある日突然こう、なんか落下物が来たみたいな状態ですけど、銀行は潰れないと思うので、今のところ。ね、これで銀行潰れるとか、なんか不動産がとか、ほら、なんかあると、またなんとかショックとか出ちゃうと思うんですけど、まだなんとかショックでないので、はい、いいかなとは思ってるんですけどね。密かにこちらの金融株は買いたいと見ています。最後が、メルクになりますね。全部決算が前後しているものをピックアップして出してますのでね。すいません。やっぱりご了承ください。2月3日ですね。PR がメルクは 28.05 安定していいと思います。いいですね。この銘柄も。はい。ただ、ちょっと、メルクはコロナの関係がもうだいぶコロナ特需じゃないですけど、はなくなりそうなので、その点はマイナス要素はあるかもしれないですね。予想は前回と変わらずの 1.52 になってますね。はい。ということで、まあ、もしかしたらちょっと落としてくる可能性もあるかもしれない。でもまあ、見ていただくとわかるんですけど、僕的には上昇トレンドにまだいる銘柄だと思ってるので、下がってきた時に買ってもいい銘柄かなって思ってます。はい。ということで、今日バト決算もありつつ、注目していきたいということで、今日のテーマとしては PER と
と EPS についての観点から見ていきました。はい。JP モルガンいいですね。ああ、本当ですね。はい。フロリダのもう、すごいですね。フロリダの銀行わかんないっす。フロリダいいんですか、銀行が。日本って、でも銀行って、なんかちょっとイメージしかないんですけど、三菱東京 UFJ 銀行ぐらいしか、なんかいいかなって思えないのは何でしょうかね。ちょっと自分の中でバイアスがかかってるんですかね。考え方で。なんかね、銀行が、なんていうのかな、昔は銀行は安定して硬いっていうイメージはやっぱありましたよ。ただ、今の状況で、未だになんか、こう、っていうのかな、システムとかのもので、遅れてはないけど、未だになんか、例えば手数料を取ったりとかもするし、なんかサービスが、銀行ってまだお役所仕事的なイメージがどうしても拭いされないのかな。日本の銀行が。だからですかね。どうも魅力をなんか未来を感じないっていうか。あ、そうですか。SBCF ってところ。ちょっと待って。ちょっと今、脱線します。ちょっと、デュポンやめます。やれなかったですね。SBCF。ナスダックだ。フロリダシーコーストバンキングコーポレーションオブフロリダ。見ちゃおう。ちょっと、最後、ちょっと見ますね、これ。4時間足を見てます。あれですね。ちょっと、興味本位で、レジサポラインとかテクニカル引いちゃっていいですか？ちょっと見ますね。せっかくなので。地方銀行金融。今日は 37.81。PR が 18.6。決算が1月27。明日か。予想 0.52。で、ちょっと上げてますね。で、ここ、あれですね。予想より全部上回ってますね。この四半期。収益が。予想より全部上回ってますね。2016年からの損益計算も悪くないですね。ってことはこれ結構上昇トレンドにいる？2020年はみんなこんな感じでしたけど、今年に関してもう若干上げてますね。面白いですね。地方銀行で強いんですね。日本の地方銀行死んでるイメージしかないっす。こんなこと言ってちゃう。ちょっとパッパーっとあと書いて終わります。このちょっと4時間足のテクニカルを見ていい？明日じゃあ下げてきてほしいのかな、これは。上昇トレンドはもうこの位置でいいかな。トレンドいいと。この直近を、ここに、この下はこれですね。はい。で、移動平均線がここに来ているので、今パッと見のものだと、買いたいなと思う幅は、ですね。はい。直近でもし買いたいなと思うなら、35.54。35.54。現在が 37.10。35.54 まで落ちてくるのでしょうか。
ちなみにちょっとだけ書いて、はい、SBCF4H。笑ってますね。で、いう感じで即興で、今、ちょっと、書いちゃいました。みたいな感じですね。はい。ここをつけたら、そうですね、移動平均線も近くタッチするし、決算でちょっとフィッときたら、上昇トレンドの付け根で面白い位置ではあると思います。配当はあります？配当は対して 1.39 か。なんかアメリカの銀行はあんま配当出さないですよね。なんか。三菱 UFJ とかは 4% ぐらい出してるのかな？はい。あと中国とかめっちゃ出しますよね。という状態で。でも、テクニカル上はこれで言うと、これ参考にならないの。強い買いとか出てるんですね。強い買いとかってみんな出てますね。はい。全然これごめんなさい。このトレーディングビューのこれは僕は当てにしてないです。サンプル数が少ないので、強い買い。多分これ上がってるからだと思うんですけど。はい。ということになります。はい。はい。じゃあ12時半になりましたね。では、土曜日ですけども、仮想通貨も、まあ、ちょっと動きを見つつ、やっぱり、まだ決算のこととかも特集でやりたいと思うので、本当はテクニカルのこともこうやってやりたいですけど、土曜日なので、でも、まだ、火曜日ぐらいまではね、決算の見方とか、注目する、個別銘柄とかもね、紹介をしていきたいなと思っております。とにかく、明日のアップルとマクドナルド、今日多分決算この後出ると思うので、アップルとマクドナルドがやっぱりまた握ってくると思うし、来週頭とかもね、ガーファムの Facebook と、どこだっけ？すぐ忘れた。どっちだ？Google？ ここが出てくるので、やっぱ大型株のこのあたりまで出てこればいいかなと思っております。はい。じゃあまた土曜日ね、11時よかったら遊びに来てください。じゃあ、ニュースの方をね、少し流して終わりたいと思います。どうもありがとうございました。失礼いたします。